まあ、試合を振り返って2対0という結果で負けてしまったんですけど、まあ、その2-0ほどの、まあ、点差ほどの実力差はあまりなかったっていうふうに試合を通して感じていて、まあ、でも2点差ついたっていうのはやっぱり試合に対する取り組み、まあ、試合までの練習の取り組みであったり試合に対する勝ちの気持ちっていうところがやっぱり 2-0 という点差につながったと思っていて、まあ、どうしては僕らに関西選手権で0対1で負けてしまっていて、まあ、そこでやっぱり、まあ、負けてるからこそ絶対負けられないという気持ちで来るっていうことは、まあ、前半の試合でそこは共通認識で分かっていたんですけど、まあ、前半のうちに2対0っていう2点を取られてしまったことによって試合が決まってしまったのかなというふうに感じています。まあ、2点差ついて、まあ、ハーフタイムの時に、まあ、岩さんから前さんからも、まあ、そんなに悪くはないというふうな話を、まあ、いただいて、まあ、だからこそ後半に入った時に、まあ、しっかり序盤の方に1点を返してそこから逆転までしようということを全員で口を揃えて言ってたんですけど、まあ、最後のところの精度のところであったり、まあ、ゴールに対するシュートの意識というところが低かったから、まあ、点数も取れずに0点という結果で、まあ、負けてしまったのかなというふうに感じています。まあ、失点のところなんですけど、1失点目のところは、まあ、飲水タイムの後、まあ、数分してから失点というところで、まあ、飲水タイムにボールの回し方のところで、まあ、自分たちディフェンスライン、まあ、ボランチを含めて、まあ、しっかり外回りで回していっても相手がズレが生じて、まあ、そこで、まあ、ずれずに回していたら崩せるというふうな話をしてたんですけども、まあ、そこでちょっと前に急いでしまってそこがパスカットされて、まあ、キーパーの位置とかも相まって、まあ、失点、相手のすごいいいシュートだったんですけど、まあ、それで1失点増してしまったのかなというふうに感じています。まあ、2失点目のところは、まあ、クロスの対応で、まあ、僕がちょっと遅れてしまってそこでノブが、まあ、そこもカバーしてくれたことによってちょっとクリアが真ん中に行ってしまって、まあ、そこの、まあ、ゴール前のところで、まあ、相手右利きっていうこともあったんですけど、まあ、絶対右足で打たしたらダメっていうシーンで、まあまあ、選手が寄せきれなかったっていうところで、まあ、しっかり、まあ、相手がいいシュート打ったんですけども、まあ、やっぱり寄せきれなかったっていうところと、まあ、クロスの対応っていうところが、まあ、2失点目の原因だったのかなというふうに感じています。まあ、前期今日の試合含めて残り3試合で勝ち点9を積むっていうことはみんな共通認識で持ってたんですけど、まあ、今日負けてしまったことによって最大でも勝ち点6しか積めない状況になってしまったんですけど、やっぱりもうここでやるしかないんで、まあ、全サッカーで日本一オーマンインカレに出場して達成するためには、来週の試合まず絶対勝って、まあ、前期勝ち点6取って後期にもいい形でつなげれるようにやっていけたらなというふうに感じています。頑張ってます。